FMT のファン。10秒前です。はい。7メガヘルツ。はい。なんか入ってた。何入ってた？え？何も入ってないんだけどな。何だったんだろう。時刻は7時35分を回りました。FM ギラーをお聞きの皆さん、おはようございます。今日は2月16日モーニング8をこれから生放送でお届けいたしますよ。宜野湾市急な宜野湾ヒルズ通り沿いにあります FM 宜野湾のスタジオから、私火曜日担当のミノが元気にお送りしまーす。今日朝起きた時も、寒いと思ってなかなか布団から出られませんでしたが、昨日からまた沖縄少し冷えてきてますね。そして今日はもしかすると昨日よりかも冷えているかもしれません。この後、番組の中で天気予報をお伝えしますので皆さんよく聞いていてくださいね。そして今日のテーマなんですけれども、今日のテーマは飲んだ後の締め。お酒を飲んだ後皆さん何を食べたくなりますか？あるいは必ず食べるものってありますか？土曜日に、お友達とそして彼氏と一緒に4人で飲みに行ったんですけれども、飲んだ後に締めがあるんですよね。男性の方は、女性でもあるのかな。私も一応ラーメンとかは好きなので食べたくはなるんですけれども、よく食べれるよなと思いますね。あんなに飲んで食べた後なのにこんなにもお腹に入るのかと。で、いろんな人の話を聞いてみると、ラーメンを食べる、ステーキを食べる、タコライス食べる、沖縄そば食べるなど、いろいろあるんですけれども、あなたは飲んだ後に何を食べますか？食べたくなりますか？教えてください。この番組では皆様からのリクエストやメッセージを募集しています。今日のメールのテーマは、飲んだ後の締めです。メールアドレスは 797@fmginoan.com 797@fmginoan.com、 また FM ギノアンではユーストリーム、そしてツイキャスで映像と音声をネット配信しています。 FM ギノアンのホームページから簡単に見ることができますので、そちらもお楽しみください。ツイッターも連動していますので、たくさんシュッシュとツイートしてくださいね。それでは今日のオープニングナンバーに参りましょうか。今日のオープニングナンバー、私はハマっていますが、実は去年の11月に発売された曲なんですよね。アデルのハロー。皆さんおはようございます。お茶漬け、わかる、お茶漬け。翌日がでも一番食べたくなるかな。水分欲しいするよね。はい、あのなんか塩っ気といい、不思議。わかる、お茶漬け。昨日雨降ったらしいね。内地雨、雪か、雪降ったって言ってたや。寒っ、寒かったね。音楽って何言ってるか分からない。
時刻は7時43分を回っています。 79.7 メガヘルツ FM ギノアよりお天気と道路交通情報をお伝えいたします。まずお天気からですけれども、今日は2月の16日、沖縄地方は大陸の高気圧の張り出しに伴う寒気の影響で曇っていますよ。降水確率なんですが、朝6時からお昼12時までが 10%、 その後は、お昼12時から夜中の0時までは 0% となっています。日中の最高気温が14度なんですけれども、朝の最低は11度だったそうで、寒いですね。北の風やや強く曇り、昼過ぎから晴れ、波の高さは4メートルのち 2.5 メートル、そしてうねりを伴うとなっております。沖縄本島地方の沿岸の海域ではうねりを伴いしけています。しけや波の高い状態は16日夜遅くまで続く見込みです。海上や海岸付近では高波に注意してくださいということですけれども、昨日よりかもちょっと寒いということで、マフラーなど暖かいコートを皆さん持った方がよろしいかと思います。以上お天気お伝えしました。続いて道路交通情報をお伝えします。まずは沖縄自動車道からです。現在沖縄自動車道、事故や渋滞の情報は入っていませんが、こちらですね、伊芸サービスエリア、夜間サービスエリア、こちらの区間は上下線とも工事のため対面通行となっています。そして、木野座インターチェンジか巨大インターチェンジ、上下線ともこちらも、工事中のため対面通行となっていますよ。前方に注意してくださいね。長いですね、この交通規制、道路の工事。なんだろう、ここまでちょっと続くと仕方ないですけれども、渋滞が発生しますからね、これで。3月いっぱいまで。あ、もうちょっとだな、じゃあ。そっか。あまりスピード出せないですね、この時は気をつけてください。そして一般道路お伝えしますが、まずは国道58号線です。国道58号線現在、下り牧港の一部で渋滞ですね。大蛇の方は現在空いていますよ。そして前原交差点から大蛇への道、こちらも一部区間渋滞が発生しています。酒田から羽蛇、こちらも渋滞が発生しています。いつもよりも空いているかなという感じですね。もう太陽が出てきているので、ヘッドライトもこの時間は必要ないかもしれませんね。以上、道路交通情報をお伝えしました。そして今日のメールのテーマですが、今日のテーマは飲んだ後の締めです。飲んだ後の締め、何が王道かな、やっぱりラーメンかな。あー、でも沖縄の人だったら沖縄そばっていう人もいるんだよな。でも沖縄そばってね、夜中までやってるところなかなかないと思うんですよね。ここ空いてるよっていうのあったらまたぜひ教えてほしいんですけれども、ここで、まずはメール紹介したいと思います。午前4時過ぎにメッセージ送ってくれています。朝早いですね。飲みたいず飲んでみーのモーニングエイトお聞きのリスナーの皆さん、おはーみーのおはーいずみー、おはようございます。ギロアのフェイスブック見たけど、ほんまみのかかわいいやん、別人かと思ったわ。以上って、昨日どんな写真送ったかな。ああれだ、宮古島に行った時の写真だ。なんかね、船の中でランチだとかディナーが食べれるマロンゴーだったかな、その中でのご飯のね、はい、撮影したものをシュッと載せたんですが、いや料理がすごい美味しかったです。テーマ、飲んだ後の締め、俺ですかね。俺はお酒全然飲まないんですわ。俺が酔ったら知らないよ。そんなことよりお酒飲まないので毎晩コーラ飲んでます。コーラの飲んだ後の締めは蓋を閉める。なんでやねんって。コーラ飲んだ後はなぜかポテトチップス食べて締める。以上だ、何かって。いるこういう人、いる。炭酸が好きってだけで別にお酒のビールが好きじゃない、炭酸が好きっていう人がいる。そういう人はそう喉越しを求めるって。そういえばさっきこういう話誰かとね、他の人ともやったんですけども、同じですね。
そしてコーラとポテトチップス合うよね。体に悪いものってなんであんなに欲しいのかね。この組み合わせはもう間違いないですね。はい、ありがとうございます。そして AKB ファンさんからリクエストも届いていますのでおかけしましょうか。相川七瀬のトラブルメーカー。時刻は7時52分を回っております。今日は何の日のコーナーですが、沖縄手帳を開いてみますと2月の16日火曜日、今日は旧暦1月の9日になっています。満潮時刻が午後1時10分、
干潮が朝の6時47分。あー、過ぎちゃった。その後干潮はですね、もう夜の8時18分となっております。沖縄手帳には、キャラウェイ高等弁務、高等弁務官就任って。誰誰これで、強権当時を敷く1961年となっておりますが、上の方に、今日の欄ではなくて、今週の欄っていうのかなの方にはですね、沖縄マラソンとありますが、私、沖縄マラソン出ますので、はい。全然練習してないんですよね。はやみさんも出る。あら、会えるかな私、フルマラソンで出ます。47.1、195キロ。大丈夫かなこれで。この調子で大丈夫かな本当に。前回は基地の中まで走りまして。だいたいあっち何キロかな ?30 キロくらいだと思うんですけど。いつもね、30キロまで走るんですよ。そこでリタイアする。あと10キロちょっとなのに、できないんですよ、私。ひどいよね、この体力ね、本当に。で、インターネットの方ですね。続きいきましょう。今日は何の日ということで見てみましょう。天気図記念日とありますよ。天気図記念日。うん。何、天気図ができたんですか？あとはね、ナイロン特許を取るアメリカのデュボン社で開発、1937年。ナイロンか。ほんほんほん。ロッキード事件第一次国会承認尋問。一様に共通した証言者の言葉。記憶にございませんが大流行。へぇそうなの？今、記憶にございませんって結構使うよね、もう。結構使ってる人いるよね。面白い。そうなんだ。今日誕生日の人は何かいますが、なんとさっき流した AKB ファンさんの曲、相川七瀬さんの誕生日らしいですよ。これって何偶然なのそれとも必然すごいね。分かってたのかな偶然かなすごいね。で、いつも通りですね、花、誕生花。何これか、月下樹花言葉、名誉。まあ、特にコメントはないです、今日は。はい。今日は何の日のコーナーをお届けしましたが、ね、この後、ニュースをお伝えして、8時になってすぐですね、また自慢自慢と、あとちょっとメッセージ紹介して、火曜日なので観光のお話をお届けしますが、今日は、ゲストをもう8時始まってすぐ、紹介したいと思いますが、はい、沖縄国際大学の現役大学生、そしてお笑い芸人の山城みなとくんがゲストですよ。そしてもういらしてるようで、みなとくんね、もうね、春休みなのにこんな朝早く起きてね、来てくれて嬉しい、ありがとうね。じゃあここでどうしようかな、曲かけちゃおうかな。私がリクエストしました、西野カナのトリセツ。
この時間は琉球新報沖縄タイムスより記事をお伝えします。まずは琉球新報の総合面からです。知事和解案前向き。アメリカ軍普天間飛行場の移設に伴う名護市辺野古への新基地建設をめぐり、尾中武知事の辺野古埋め立て承認取り消し処分の取り消しを求めて、国土交通省が提起した大執行訴訟の第4回口頭弁論が15日、福岡高裁那覇支部で開かれました。前回の弁論で裁判所が示した2つの和解案のうち、暫定案について国が大執行訴訟を取り下げて埋め立て工事を停止した上で、新たに解決に向けて協議する内容であることを県側が初めて公表しました。続いて沖縄タイムス総合面からです。 GDP 率 1.4% 減。内閣府が15日発表した2015年10月から12月の国内総生産速報値は、物価変動を除く実質で前期比 0.4% 減。このペースが1年間続くと仮定した年率換算は 1.4% 減で、第2、4半期ぶりのマイナス成長となりました。暖冬の影響で個人消費が振るわず、輸出も伸び悩み、景気低迷が続いていることが示唆されました。続いて沖縄タイムス社会面からです。カンガルー赤ちゃん誕生、子供の国。沖縄子供の国は14日、オオカンガルーの赤ちゃん1匹が1月31日に誕生したと発表しました。体重およそ900グラム、体長は推定でおよそ30センチです。性別はまだわかりません。母親の袋から時折顔を出しては愛らしい姿を見せています。同園では別のメス2匹の袋にも赤ちゃんがいる様子があり、春に向け誕生が続きそうです。最後に琉球新報社会面からです。一人親に家賃保証、補助。宜野湾市は2016年度から自立を目指す一人親世帯にアパートの家賃を補助し、子育てや就労支援をする一人親家庭生活支援事業を始めます。母子生活支援施設が整備されるまでの先行事業で、初年度は児童扶養手当受給者ら5世帯を支援します。母子生活支援施設は19年度からの運用を目指します。以上、この時間は琉球新報沖縄タイムスより記事をお伝えしました。
はい。時刻は8時6分を回りましたが、ここで早速、ゲスト、港くんに入ってもらいました。おはようございます。おはようございます。FEC の山城港です。よろしくお願いします。朝早くからね。早いっすよ、ちょっと。ごめんね。夜中の2時ぐらいからにしてくださいよ、ちょっと。めっちゃ早いっす。一番元気な時間に。嘘でしょ、そんな。でも先週はね、はい、突撃 あなたの朝ごはん教えてっていうコーナーで電話、うん、はい、突然したけどね、はいはい、はい、うん、いやもう調子いいですね、あれから生姜湯のおかげで、あの日は早起きして生姜湯を飲んで、うん、あれからもずっと調子いいですね。あ、嘘、はい、あ、やっぱりね、あのあれだよその日を境に生活リズムがねモーニングと夜になったね、うん、ちょっとちゃんとした生活リズムに戻りました。ああ、よかったよ。ありがたいです。まだ大学生でしょ。そうです。港くんね、こうやって声も聞いてると落ち着いてると思うんですけど、今年いくつだっけ？今19歳です。あ、まだ若いね。まだ19歳です。若かったね。10月が来たら20歳です。うん、ああ、いやーなー、もう。じゃあおこれ聞いたらもうお祝いしないといけないけど、一応みやも10月だからね。あ、そうなんですか。うん、10月、うん、30日です、俺。ああ、そこは違かったな。あ、違う、そう、まあね、それはほとんどがそうだと思いますよ。そうだよね。あの、マラドーナと同じ誕生日です。あ、そうなの？はい。ちょっとみーの、同じ誕生日の人知らないから、そこはちょっと争わなかったけど。知らないんだよ。あ、そうですか。後で調べとこうね。お願いします。じゃあね、今日のテーマなんですが、はい、もう10代港くんはちょっと違うけれども、飲んだ後の締め？あー、ということで、ソフトドリンクっていうことですよね。そうだね。締めですか？港くんは何かありますか？俺はもうソフトドリンクで締めますよ。ソフトドリンクの後も。あ、そうなの？それがもう締めになりますよね。締めなんだそれ。はい。あ、そうなんだ。ドリンクで。港くんね、前飲みに行ったけど、はい、港くんずっとソフトドリンク頼んで、そうですね、喉越しを求めてたよね、その時炭酸ね、炭酸、やっぱり、ね、ジンジャーエールだったんで、また生姜をちょっと好きじゃん、もう生姜好きですよ、ウケる、大好きです。あ、じゃあ早速ですね、はい、この後、自慢自慢ということで、沖縄市の自慢、はい、うん、していきますが、今日は港くんが来ているので、はい、港くんのお話をちょっとした後、はい、メッセージをちょっと読みの私が観光のお話しますが、その時も港くんちょっといてもらっていいかな、いましょう、うん、お願いします、お願いします。はい、でその後にまた今日も突撃朝ごはんあるんですけれども今日誰にかけるのか楽しみにしてください。いいですね、はい、そして、チラガンジュ体操をお届けします。それではですね、次はこの曲お送りしましょうか。ビッグバンのバンバンバン。
ドンドン。時刻8時12分回っています。ということで、自慢自慢、このコーナー、疑難市民から寄せられた街ネタを紹介していくコーナーなんですが、今日は港くんが来ているので、はい、港くんの紹介をしたいと思います。うん、はい、自慢ですか。自慢っていうか、はいはい、もう宜野湾市の紹介になるんだけど、はいはい、港くんは沖縄国際大学で、うん、あ、そうです、今沖国、沖国、今何年生？1年生ですね、もうバリバリの。もう1年生？そうですよ。そっか、19歳だもんね。そうですね、現役で合格しましたよ。うん、はい、1年生です。沖縄国際大学の。貫禄ありすぎでしょ。病気でしょうね、これね。遺伝というね。うん、すごいね。はい、大学では何を専攻して、うん、ですね、うん、僕、総合文化学部の社会文化学科っていうところに所属してまして、うん、主に沖縄に関するあらゆる分野の勉強するんですけど、うん、例えば、うん、今の沖縄の社会問題だったりとか、うん、歴史、沖縄の歴史と、はい、あと文化、うん、へー、とこのアジア周辺のつながり、うん、いろんな国と、めっちゃ楽しそう。とっても楽しいですね。そうなんだ。やっぱりお笑いやってまして、うん、で僕たち FEC はお笑い米軍基地っていう舞台とかも やるんで、うん、そこにもちょっとなんかつながるような、うん、ちょっとなんか沖縄に関するいろんなことを学べるんで、うん、とってもそお笑いにも活かせるかなと思って。いいね。すごい勉強になりますね。今お笑いやってるって言ったけど、はい、港くんいつからお笑い芸人やってるの？FEC に入ったのは高校2年生の時で、うん、2013年ですかね、所属したのは。で一応初めての舞台に立ったのは、うん、中1の時ですね。あ、そうなの。デビューの方が先なのじゃん。そうですね。一般でも、うん、アマチュアでも出れるライブをやってました。F ライブっていうライブを第2土曜日にやってるんですけど、うん、毎月。それに中1の時に出て、へー、で、それも2月だったんですよ。うん、2010年の2月で、うん、だから今年、あ、もう今月で丸6年。うん、ほう、もう6年で、もう7年目に突入。マジ？してます。これ、あれだね、なんか、はい、テレビに出てる、なんか、なんちのテレビに出てるお笑い芸人とかで言ったら、もうそろそろなんか、N1 グランプリとかの、なんか、ああいうのに出てもおかしくないくらいの。結成10年、15年ぐらいらしいですね。半分ぐらいはもう経過しちゃってますね。すごいね。はい。へぇー。港くんはね、沖縄のファミリーマートの CM とかにも出て、もう順調に、いろいろ経験してきてると思うんだけど、なんとか、はい、ね、なんでお笑い芸人やろうと思った？一応僕おじさんが社長やってるんですけど、うん、山城友次っていう社長、うん、FEC の社長やってるんですけど、でもあんまおじさんの影響ではないんですよね。よく周りの人からは、うん、あ、おじさんもやってるからとか、うんうん、言われるんですけど、もともとお笑いが好きで、でよく見てて、うんうん、でちょっとなんか有名になりたいなと思って。あ、周りの中学生だったんですけど、うん、友達はなんか部活でレギュラー取ったり、うん、なんか合唱コンクールでピアノ弾いたりとか、うん、すごいなんか目立ってて、うん、で僕は部活もあんまり続かなかったんですよね。何やってたの？サッカーとか。あ、そうなんだ。サッカー続けてたんですけど、うん、あんまりこう目立てるようなものがなくて、うんうんうん、なんとかしてちょっとみんなに自慢できるようなものが欲しいなと思って、うん、でこう一般でも出れるっていうこのライブの存在を、うん、知って、うん、でちょっと挑戦して、うん、そこで舞台に立って友達が見に来てくれて、で面白かったって言ってくれて、それでちょっと学校で、うん、みんなとお笑いやってるって思って、それでちょっとみんながおすげーって言ってくれて、そのすげーっていうのがもう気持ちよくて、うん、今に至りますね。そうなんだ、はい、あれだね。じゃあなんか単純なきっかけとかを目立ちたいっていう。そうですね、もう変わらないですね、それはもうずっと。あ、そうなんだ、はい、すごーい。沖縄国際大学にはお笑い芸人もいるっていうのもね。います、います。すごいね。社会分、よく合間あたりうろうろしてるんで声かけてください。声かけてください。
ぜひぜひ大学生の皆さんぜひお願いします。ここたまにあの大学生の子も見たいですね、うん、何かちょっとイベントの紹介とかで来たりしてるから、はいはい、ね、うん、イベントなんかあったりする？港くん、あの今週の土曜日、うん、まあ那覇でなんですけど、うん、国際通りのテンブスで、うん、あのお笑い劇場っていう毎月僕たち FEC がやってる定期公演がありますので、うんうん、あの前売りチケットが1000円で、うん、当日は1500円ですので、はい、夜の7時からですね、はい、ちょっと見に来てください。よろしくお願いします。遊びに来てください。那覇まで。おーい、みなとくんこれ出る？出ます出ます。おー、はい、頑張ってね。出ますので面白いですよ俺が一番面白いですよ行ったよ、はい、楽しみ、はい、みなとくんこんなって言ってるけど一応面白いですよ。面白いです本当に多分いつもなんか冗談言い合ったりしてるんですけど私たち、ね、これでもね会話成り立ってるわね。そうですよね、うん、冗談言い合う中で本当に、はい、じゃあこの後もお付き合いしていきたいと思います、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、今日はギノアン通信の、ね、マチネタは現役の沖縄国際大学生に通う1年生の、はい、どうも山城みどっとくんについてお伝えしました。ありがとうございました。時刻は8時19分になっておりますが、今ねツイッターの方では港くん第二のまーちゃん目指して頑張ってと、嬉しいですコメント、うん、はい、ありますよDNA だな笑とか、あー DNA ですかねどうでしょうか、どうでしょうか、ね、もね FAC のライブ去年か、はい、お笑い米軍基地、おー名古屋まで見に行ったんだけど、あ、はいはいはい、うん、とっても面白かった。そう、面白いですよね、うん、あのやっぱり僕たち芸人側でも、うん、そのやっぱまーちゃんさんの凄さを感じますし、うん、とても勉強になるんで、うん、こう時事問題の、うん、に関するこう知るきっかけとかにもなると思いますので、うん、ちょっといろんな人にも見てもらいたいなと思いますね、うん、我々の口は、うん、なんか自然に舞台が、うん、できてる感じがして、あーあ、でも稽古はものすごい量やってますよ夜から。まーちゃんさんもあの夜まで、うん、こうラジオに出てますので、うん、その終わった後に稽古場で事務所でみんな夜10時とかそれぐらいか、ああもう10時過ぎぐらいからもう夜中まで死にばんない大変だねやってますよ。ありがとうね笑いさせてもうその稽古すらもとっても楽しんでみんなやってるんで、ああそうなんだ、はい、いいこと聞けますね今日本当にということで、メッセージ紹介しますが、みーのおはようエコザイルでしたとさ違うってね話し代わりを飲んだ後の締めはないな。あ、うん、昔は締めにラーメンやステーキだったけど、今は飲み始めの時に食べるくらいかな。あとは寝る前にコップ 1,2 杯の水は飲んでるくらいかなと、うん、リクエストもありがとうございます。あ、ステーキさ、はいはい、多分想像つかないと思うけど、まだ、はい、お酒も飲んでる時っておつまみとかも食べるから結構お腹いっぱいになってるけど、お腹いっぱいになった後でもステーキって食べれるものそうですね、やっぱがっつりになるんで、うん、あ、でも楽しくなったら、うん、もうその海苔とかでもみんな行くんじゃないですか。そうラーメンとかこれ海苔なの海苔ちょっと無理はすると思うんですそうなんだ、おそらく。あちょっとね、乙女だからそういうとこ分かんないんだそうですか、うん、がっつり食べるとかちょっとやってみてくださいぜひ。分かった、次紹介していきましょう。皆さん、昭和リスナーミー、昭和リアクションミーのおはようございます早速テーマはズバリステーキ。お話の聞いていた、は飲んだ後にステーキ、まさかやと思ったけど実際に食べてみたらいける。お、うん、出張先の宮古では3日連続ってのもあったよ。ステーキ以外にも定番のラーメン、牛丼もありだな。して昨日テレビ見てる
見て次にやってみようと思ったのが締め。何これ、うな丼、うな丼で、これも絶対にいけるはずだ。豪華ですね。みなとわじってるわ。いけっぺやだろこれ。いつも俺わじってるって思われてるわ。わじってないよ。全然わじってない。わじってるだろ。ネジ楽しいよ。ってよ、いけっぺわじってないってよ。一応これでも。あ、でもやっぱ多いんですね、ステーキってね。うん、やっぱがっつり食べたくなるんですね。お酒飲むと。なんで、ね、そうなんだよ。ありがとう、イケペ。ね、じゃあ、ここで、さっきね、エコザエルさんからいただきました。この曲大好き、ミーの。わかるこの曲。ちょっとわかんない。わかんない、やっぱ聞いたらわかるかもしれないよ。あ、そうですか。うん、川口英語の、雨と涙と男と女。火曜日ということで、火曜日は私ミノが観光についてお話ししますが、引き続きミナト君、はい、このコーナーまでよろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、でミナト君は観光とか旅行とかは好き？はい、ああそうですね、大好きですよ旅行。おお、まあ一応大好きなんですけど、うん、あ、ちょっと飛行機が苦手なんですよね。そうなの？ちょっとあの耳が痛くなるんですよ。ああわかるよ、わかるよ。あの皆さんどうしてるんですか、あの耳痛くなって、うん、なんかこう圧迫される感じですけど、うんうん、で耳抜き、うん、空気抜く、これ一応できる時が一応あるんですけど、うん、そしたら痛くないんですけど、うんうん、なかなかこううまくいかないんですよ。皆さんこう痛くなったらどうなるん、どうしてるんだろう。なるほどな。これねミノも、はいはい、あのね飛行機乗ったら必ずなる。ああ、わかります。うん、なる。で、これはさ、はい、飛行機はね、うん、もうしょうがないんだけど気圧の変化で痛くなっちゃうから、はいはい、で噂によると、うん、最初痛くなる飛行機っていうのは、はい、パイロットさんがあまりお上手じゃ、お上手じゃない。あ、そうなんですか。あ、そうなんですね。うん、もう一応本当に泣くぐらい痛くなる。あ、そこまで痛くなる。もう本当にマジ、もう最近はちょっと泣かないですこれはさ、もうこの耳抜きっていうのは別の名前があって、はい、確かバルサルバ
バルサルバっていう名前で耳抜きなんだけど、はいはい、まあ、やっぱこう急にやっちゃうね、逆に逆効果、ちょっと耳に悪いからもうゆっくりゆっくり徐々にやっていくんだけれども、それでも治らない。まあそうですね、うん、あんまりなかなかうまくはいかないですね、うんうん、これもしそれで治らなかったら、はい、あのね、スチュワーデスさんに、はいはい、お願いして、はい、紙コップとあとお湯で湿らせた、ティッシュかちょっとしたなんだろうな、布巾、タオルをコップに入れてもらって、はいはいはい、結構熱いやつ、はい、でこれを痛い耳の方に、はいはい、このコップの丸いところは、うん、口を当てます。でその時になるべく、きっちりと隙間がないように、はいはい、耳とコップの間に隙間がないようにそうつけてやってあげる。しばらくすると、はいはい、これ治るんですよ。そうなんですか。そうそうそう、あ、知らなかった。これや多分知ってる人少ないと思うんだけど。そうなんですね、うん、ミーノも痛い時にスチュワーデスさんに訴えたら、はいはいはい、持ってきてくれて。あ、そうなんだ。そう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 、これは結構効果がある。ちょっと、うん、今度痛くなったら、うん、ちょっとやってみましょうかね。やってみてください、はい、おすすめですこれ、はい、すごい、うん、みなとくん、じゃあ、旅行は今まで行った中で一番印象に残ってとか楽しかったところとかある、はい、ああ、そうですね、うん、僕、うん、歴史が好きなんですよ、うん、で関西に、うん、修学旅行、中学校の時と高校の時に修学旅行で2回、うん、金閣寺をとか清水寺とかに行って、ちょっと関西の方にはちょっとちょくちょく行ってますよ。へー、いいはず。そう、大仏、奈良の大仏とか見たりとか、うんうん、なんかちょっと勉強しながらなんですけど。あ、そうなんだ。とっても楽しいですね。あれだね、なんか学ぶ観光だね。あ、いいね、そうですね、19歳にしてそんなことやってるんだね。そう、でもユニバーサルスタジオも、うん、あ、いた、ちょっと行きますよ。あ、マジ。スパイダーマンとかいた。スパイダーマンとか、あ、いた。ジェットコースターはちょっとあれですけど、はい、あ、そう。貫禄あるのにね、ちょっと怖い、うん、ちょっと可愛い一面もあったね。よかった。ということで、はい、今日観光はね、みなとくんがちょっと飛行機が苦手、そうですね、耳が痛いからということで言ったんですけど、ちょっと解決できたかな。でき、そうです、うん、ちょっとやってみます。うん、次のこときに試してください。はい、はい、ゲスト今日来てくれてありがとうございました。ありがとうございました。はい、
今日もこのコーナーがやってきました。今日は誰にかけるのか早速行ってみたいと思いますよ。ポチかけました。お、かかってるよ。起きてるかな、起きてるかな。もしもし、おはようございます。おはよう、どうした。久しぶり、ミーノーだよ。久しぶりただめっちゃ元気だね。元気です。すいません、起きてました今。おはよう。おはようございます。今から準備して、うん、ギリギリ動こうとしているところです。あ、すいません、朝から本当に。今実は FM ギノワンのスタジオからちょっとお電話しているんですけれども、うん、うん、突撃あなたの朝ごはん教えてっていうコーナーで愛理さんの今日の朝ごはんを朝ごはん、うん、伺いたいなと思っているんですが、今日朝ごはん食べましたか？申し訳ない、ちょっといつも、うんうん、コーヒーだけでコーヒーいいですよ。コーヒー、大人の女性の朝ですね、これは。コーヒーはブラックですか？そう、ね、ブラックで、うん、そう。へぇ、なんか、今、流行りの、なんか、グリーンコーヒーってやつなんだけど。グリーンコーヒー？うん。グリーンコーヒー？うん。私、初めて聞いた。流行ってるんですか、これ。へぇ。そうなんだ。なんか、友達から教えてもらって。うん、はい。へえ、すごい。健康になる。うん、なんか、うん、焙煎されてないから、うん、すごい生の豆で体にいいっていう。へえ。そう。すごい。結構、そう、腹持ちも良くて。あ、そうなんですね。うん、いや、愛理さん、ね、そうそうそう、実は先週久しぶりに会って、うん、で、うんうんうん、めっちゃ、めっちゃ肌が綺麗で、色が白くて、顔ちっちゃくて、目が大きくて。もうラジオ聞いてる人ね、本当に声だけしかお送りできてないのが本当に残念で。あ、すごい覚えてくれてる。いやいやいや。ありがとう。いやいやいや。あ、でもすごい久しぶりだったね。本当ですね。いやー、なんか。ていうか、はい、うん。まだラジオやってるん。そうなんですよ。まあ、ね。もうね、全然ね、もう音沙汰ないのにこんな朝早くから突然電話して、本当にすいません。でも今日ちゃんと繋がってくれてよかった。申し訳ないです。いえいえいえ。ありがとうございました。いえいえ。また、連絡するので。また。はい。はい。その時、マックでも。はい。ぜひ。はい。ありがとうございました。すいません、朝から。ねえ、ありがとう。はい、また。ね、頑張ってね。ありがとうございます。はい。はい。じゃあねー。はい。ということで、愛理さんね、実は私の大学生の時の、同じ学科のね、先輩だったんですけども、一緒にね、テレビ出て、なんだろうな、インタビューっていうか、レポーターなどもやっていた時期があったんです。すっごく可愛い先輩なんです。本当にね、顔を見せられないのが残念だよ。ということで、今日はね、愛理さん、グリーンコーヒーって、初めて聞きましたけれども、おしゃれな朝ごはんでした。以上、突撃、あなたの朝ごはん教えてでした。クワッチ、サビタン。時刻8時37分を回っています。ここでリスナープレゼントです。中野町やからーず。
第3回定期演奏会ウチナーエンタメザ・ベスト10のペアチケットを1名様にプレゼントいたします。今回の舞台は沖縄エンターテインメントアトラクションあやみやの宴、ミュージカル、ライオンヒングなど盛りだくさんでお届けします。日時は2月21日日曜日、会場が午後5時30分、開演は午後6時となっております。場所はミュージックタウン音市場3階ホールです。応募期間は2月16日いっぱいで、2月17日火曜日のモーニングエトナで当選者を発表します。ということで、応募期間今日までですよ。おーおーおー、明日発表ということで、ご希望の方、ザ・ベスト10チケット希望と明記の上、797@fmgnon.com、797@fmgnon.com までメールで応募してくださいね。あらゆる沖縄のパフォーマー集団、中野町ヤカラーズの魅力を伝える公演、ぜひご応募ください。ということで、今私の手元には、フライヤーがあるんですが、フライヤーもすごく、個性的なカラフルでなんだか面白い写真がいろいろ貼られていますよ。気になる方はぜひチェックしてください。よろしくお願いします。よし、太陽も出てきたしね。なんだか体操したくなってきた。よし、起立。踊りましたよ。体操しましたよ。温まりましたよ。時間まで、メッセージどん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 読んでいきたいと思います。よいしょ。はいたーい。永遠の22歳、しいたけはなめくじだですよ。ご存知の通り、しっちり酒ばっか飲んでるけど、あんましつまみ食べない人だから飲んだ後の締めもないかな。あ、寝る前にポカリ飲んだら二日酔いしない気がする。知らんけど、ちまりよさいって。ありがとうございます。そう、しいたけなめくじさん、おつまみ食べないの？すごいね。うん、おつまみ、なんか食べてないと、
私はなんか翌日ちょっとお酒残って二日酔いになってしまう人。はあ、そうなんだ。久々お酒飲まじゃない？西崎アナメクジタさんは。じゃポカリ飲んだら二日酔いしない気がするって。なんとなく。でもなんか体にいい気がする。そうなんだ。ありがとうございます。メッセージ。永遠の22歳ってなんかこう近い感じがする私と。そしてこちらも届いています。ラジオネームミッドナイトスターさんです。みのすけ、林、おはようからの、ちゃ、してからに港をいるば？港を聞こえてる？何してる？クジラ食べてるば？ちらよ！あのさ、今日死に終わってる。ローソンで携帯落としてからに、画面が死に割れたよ、や。ほんまよ。それでも頑張ってメールしてる。これはミーノのことが好きだからわよ。いわゆる、よもいさって。ミーノー！あ、港を見るの見てみ？かわいいか。愛してるって言ってみて。俺のバスレーン走らんかって、プロポーズしてみて。あと、林氏にのろけてごめんって言って。でさ、話戻すけど、港を一緒にお笑いやらないか？絶対受けるよ。俺はボケもツッコミもしないけどさ、フラワーアレンジメントする。はい、どうも、ツッコミ担当の港です。はい、どうも、フラワーアレンジメント担当のヒロキーです。爆笑の渦巻き、ファンが見えるな。どっかでお笑い募集してんかな。みなと告知お願い。はやし、あんまりお願いしたくないんだけど、サーターアンダギーにマスタードつけて食べたら、アメリカンドッグの味がするよって。ごめんね、ミッドナイトスターさん。みなと帰っちゃった。ね、聞いてくれてるかもしれない。ほう、なになに、ミッドナイトスターさんってみなととコンビ組みたいの？でも何フラワーアレンジメント担当って多分お笑い芸にいらないはず。ああ、いつもありがとうございます。そして携帯画面割れたんだね。ねえ、イズさんと一緒だね。イズさんも朝私に携帯落としてこんななっちゃったって見せてもらったけど、バキバキだったね。しかも家でね。あ、そうだったんだ。大変。実はね、私も先週携帯落として、携帯の画面に貼ってるフィルム、保護シールがちょっと無残な姿になっちゃったんだけど、このシール貼ってたおかげで画面自体はあまり傷がつかなくて済んだ。貼ってない方はおすすめ。ラップ？サランラップ？サランラップ画面に貼ってるんですか？うん、あ、痛い！あ、もう持っていった方がいいですね、これは、早急に。修理の方に。あ、いやーなー、そこまで、大変な、私より重症、多分、ミッドナイトスターさんよりかも、重症かもしれないですね。イーズさんのは。メッセージありがとうございます。そしてこちらも届いてますよ。おはっすーみーのフューチャリングみなとウィズ。皆さん、寒いのに冷たい牛乳売ります。売ってやります！牛乳屋のヒューフーミーです。ごっくんちょして、飲みの締め？もうおじいは飲んだ帰りに締めなんて無理！入らん！だけどこの間同期生に誘われて松山のパーラーみたいな蕎麦屋で食べた沖縄蕎麦がちっちゃくっていい量、味も超マイルだった。でもベロンベロンだったから場所がわからん。よしとらあの蕎麦屋、マーヤがアンシェ、朝の番組なのに、飲み締めで、花、焼かしてよ。ひやみかち、東北ってありがとう。ひふみです、ごっくんちょって。なんか美味しそう。ありがとうございます。そっか、せっかく食べたのに、酔っててわからなかったんだね。でもね、松山のパーラーみたいな蕎麦屋って私一つなんか思い浮かぶ。多分、沖縄蕎麦屋っていう蕎麦屋さんだはず。面白い蕎麦屋さんでしょ。私もね、朝までバイトしていた時に一緒に働いてた人と松山の蕎麦屋さん行ったんだけれども、松山って言ったら、もしかしたらツイキャスでね、聞いてる人はピンとこないかもしれませんが、沖縄の飲み屋さんがね、飲み屋がいっぱい並んでる、夜はとても賑やかな繁華街なんですけれども、そこにラーメン屋さんもあるし、実は近くにステーキもあるし、そこにおそらくひふみさんが行ったであろう蕎麦屋さんもあるんですけれども、
そうなんだ。ベロンベロンに酔っ払っても、でも食べるんですね、やっぱり。でもなぁ、温かいものってね、染みそうね、美味しそうね、考えただけでも。メッセージありがとうございます。そしてこちらも届いていますよ。紹介しましょう。皆さんおはようございます。イミッチャおじさんです。今日のテーマ、飲んだ後の締め。ほとんどの人が麺類って言うけど、おじさんは違います。飲んだ後は、カレーです。でもって、メニューにあるなら、カツカレーを頼むかな。それを言うと、大抵の人がよくカレー食えるな、なんて言いますが、そんなことおデブちゃんには関係ありません。少し痩せた今でもデブの習慣ってなかなか変えられないなー。ありがとうございます。カレーは初めて聞くかな。カツカレーって思いっきりがっつりじゃないですか。飲んだ後にカレーか、すごいですね。うん、男の人やっぱ入るんですかね。すごいなぁ。でも食べる、いっぱいがっつり食べる男性っていうのは女性からしたらあれよね、魅力的に感じませんか、イーズさん。そうだね、という、がっつりいてほしいですよね。そう、私も同じ、がっつりいてほしい。男の人は多少なんか食べ方が荒くても私は全然いいです。うん、がっつり。それを言えばね、あの、イミチャレさんさん、カツカレーはもう、丸ですよ。メッセージいつもありがとうございます。そしてこちらも紹介していきましょうかと、その前に、今ツイキャスの方でもね、AKB ファンさんがカレーいいね、だとか、ミートナイトスターさんも、林、なんか繋がってね、ふぃーだとか、こちらはこちらでちょっと盛り上がってますね。はい、はい、ハッチャットホーミーさんは飲みの締めは甘いものだそうですよ。甘いものって何食べるんだろう。アイスクリームとか。ああ、当たってる。で、他、その他、タロスケさん、沖縄滞在中飲んだ後の締めは宮古そば愛でしたよって。宮古そばは麺が縮れてるんだ、細いんだっけね。沖縄そばだとか八重山そば、宮古そばっていろいろ実は種類があるんですよね。やっぱ皆さんそれぞれでね、これっていうのがあるんだよね。そしてラジオ紹介していきましょうか。サニーさん、あ、そっか、ガーサニーさん、ラジオ聞きましたということでね、巨人戦のペアチケットまだありますかって来たけど、すいません、締め切っちゃったね、これ。ごめんなさい。先週私がこれ紹介したやつだな。巨人戦が好きなの、巨人が好きなのかな、もしかしたら。ね、またあの、機会がぜひありますと思いますので、チェックしておいてくださいね。そしてこちらを紹介していきましょう。ラジオネーム、タロスケさんです。さっきね、ツイキャスで紹介したね。のほーん、みーのん、リスナーの皆さん、おはようございます。今日のみーのんのスカジャン似合ってる、かっこいいぜって。なので、自分もスカジャン写真送ってみた、ではではってことで、送られてきていますね。見てみようかな。あ、ほんとだ。あー、このスカジャンすごい、なんか、黒に、袖の方が、金だよ。ゴールドだよ。すごいね。目立つ、目立つ。私はね、なんだろうな。ワイン色、赤ワイン色の、ワインレッドに、袖の方は、白っぽいかな、色。で、ちょっと、このまた袖、肩から腕、手にかけて、このワインレッドがスーッと真ん中にあるんですけれども、スカジャン、私好きなんですよね。何でも合う感じがして。はい。そうですよね。やっぱ、一着持ってるとね、頼ってしまうんですよ。寒い日はこういうのに。あ、バックミュージックで、今かかっておりますのは、マルーン5の She Will Be Loved。
これ大好きなんですよ。ありがとう、イーズーさん。合うね。この曲、私が初めて聞いたのは、何年も前ですよね、この曲は。うん。CM で流れてたんですけれども、何の CM かよくわからないんですよ、あれ。なんか飛行機が空を飛んでる CM だったんですけど、でも飛行機の CM ではないんですよ、あれは。コマーシャルではない。何のコマーシャルだったのか。でもサビを聞いて、なんていい曲なんでしょうと思って、ずっとランダムで聴いていた時期がありました。いいですね。そしてこの調子で、はい、メッセージ紹介していきましょうか。みーの約束してないけど、約束通り来たよ。MC モーミーって。朝からみーのの声聞いたら、北パンって10回行ってみたいな、うちなん放送事故みたい、フージーの感じになってるさって。意味わかる？ゆずさん。わかんない？私もわかんない。さて、テーマ、飲んだら男らしくヒージャー。朝から血圧全開の180オーバー。今仕事中約と、また安心？安心またやーって。私この仕事中ヤクトゥーのこのヤクトゥーって結構好き。うん。ヒージャーかー。飲んだ後ヒージャーって言う人いる。うん。いる。私はヒージャー無理。ヤギね。イズさんは香りが。あー、一緒。一緒。合うね。耐えられないですよね。わかる。あれね、私、匂いがダメって、周りの人が言ってるけど、匂い嗅いだことがなかったんですよ。大学生の時まで。でも、ある祭り会場に行った時に、すっごいなんか、香りがして、何この香りと思って。この祭り会場、大丈夫と思って。何の匂いと思ったら、看板見たら、ヤギ。売ってますみたいな。これだよと思って。衝撃的でした、本当に。ありがとうございます。そしてこちらも最後紹介していきましょうか。あ、先ほど紹介しました。チケットが欲しい、チケット希望の方が来ています。ありがとうございます。今日もラジオ聞いてくれてありがとうございます。本当に嬉しいね。港くんも来てくれたし、盛り上がりました。この後9時半からは、ママとく元気ラジオがありますよ。この引き続き、FM 機能案でお楽しみください。天気良くなってきた。ということで、今日もありがとうございました。Thank you for listening morning 8 on Tuesday. I had a good time to hear. So please everyone spend a pleasant day too. See you next week. Bye!